立花トーク。皆さんこんにちは、ピアニストアスリーナです。いやあのね、うん、私、2019年の秋に結婚したんですよ、うんうん、おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます、うんうん、で、まあ花嫁、うんうん、ね、人生になんかあの女性で、うん、ダイエットを決意する瞬間ナンバーワンが、うん、結婚式のドレスが入らない問題。切ない。やっぱりね、ウェディングドレスね、白いやつは、うん、あのオーダーメイドで、うん、自分の体型に合わせたやつをね、うん、作ってもらったんですよ。いいじゃないですか。でカラードレスまで買うわけにはいかないじゃないですか、はい、そんなね、なんぼほど湯水のごとく湧いてくるわけでもない、はい、まあ借りるわけですよ。でもたくさん並んでる中からもうディズニープリンセスの気分、私はどれにしようかしら、うん、このブルーも可愛いわとか言いながらね、まあ選ばれた一点があったんです。もう一目惚れ、私は絶対これで結婚式を迎えたい、うんうん、なったんですよ。まあ試着するじゃないですか、うん、うわどんな感じなんやろ、ちょっと締めてもらっていいですか。はい、どんな感じ、おやジャックが上がりませんでして上がりませんでして、でね、私はそこでねダイエット決意したんですよ。私の大好きなものラーメンとビール、これをやめて、なんとまあ3ヶ月で切れるようになったんです。おで、無事前撮りをしました、うんうん、だがしかしコロナで延期になりまして、ほんでまあね春の結婚式やったんですけど、はい、それがまあ秋になりまして、うん、まあその前撮りもしてね、うんうんうん、あの記念にそのお気に入りのドレスで撮れたんですよ、うんうん、ああよかったって思ってね。で、まあ、季節がその延期になって変わってしまったので、はいはい、ドレスの色をちょっと変えたいなと思って、先日再び、うん、ウェディングドレスじゃないけど見に行って、うん、またディズニープリンセス、私はこの色が着たいわ、私がこの色が着たいわってやったんですけど、うん、あの前入ったはずの、一度入ったはずの、何ドレスがまた、うん、あれ、お察しします。おかしいな、やっぱりラーメンとビールって美味しいよなって思いながらも、あの私2回目のダイエット頑張りますという話です。立花トーク。